俺は前のことを健吾に謝るために健吾をカフェに呼び出した。この前はごめん。健吾の気持ちも考えずに失礼なことばっかり言っちゃって。うん。俺も悩んでて感情的になってた。悩みって元彼のことだよね。何があったの？実は健吾、久しぶり。ゴンタ。話したいことあるから俺が大阪にいる間にご飯とか行こうよ。じゃあおやすみ。まああの夜にこういうことがあってまた話しようって言われてるねん。そうなんだ。それで今度会って話しようと思ってんねん。その方がいいと思う。それともう一つケイシに今のうちに言っとかなあかん話があって。そんなに頭ってどうしたん？今さら何言われても驚かないよ。俺東京に行くかもしれん。え？変わってしまう街並みに言葉はいつも反射してくだけ。困ったもんだ。求めてたのは友達の延長じゃないのにな。残ってる気持ちは次元爆弾みたいです。そうさ不能なボンバーマンみたいに僕は佇んでる。バカだね Love me like the first time I met you。 この日はちょっとずつ冷めてゆくものかもしれないけど、だけどあの日の君のキス必然にしかなく誓ったんだっけ。そうだ Everlasting Love。東京って旅行で？んなわけあるか。今の会社でな東京行きの話が出てるんよ。でもどうするかは俺が決めていいって。大阪に残るのか東京へ行くのか。それで健吾はどうすんの？正直悩んでる。まだ1ヶ月くらい余裕あるからゆっくり考えようと思ってる。人生の分岐点やから。そうだね。大事なことだからゆっくり考えよ申し訳ございません。ご注文の方はお早めにお願いします。美術館に行ったあの日から俺はマスさんと頻繁に会うようになった。今日も飲むことになったんだけど最近少し話が合わない時があって。ケイシちょっと疲れてる？いや全然大丈夫です。そっか、それならいいんやけど。あ、マサさん、そういえば来週公開のポケモンの映画見に行きません？ポケモンよくわかんないんだよな。ああ、そっか。子供の頃は何のアニメ見てたんですか？スラムダンクとか。ああ、俺見てないんですよね。ちょっと上の世代というか。じゃあヒーローものは勇者マンとか知ってます？勇者ビームとか任務完了とか。わかんないな。今両者の話されてました？玄君若いのによく知ってんね。たまに30代くらいの方々が話題にしてるので僕も気になって見ちゃいました。じゃああのシーン知ってる？勇者マンが魔王軍と最初に戦うところでだよね、やっぱりめっちゃ面白いですね、うん、あれめっちゃすごくない？そのヒーローたちが、そうそうそう、めっちゃ好き。もし見ました？見たもう当時めちゃくちゃ見てたからめっちゃ面白いですね。本当にめっちゃ好き、本当に、ねえねえ、今度みんなでポケモンの映画見に行かへん？あ、でもケイシ、マサさんと見に行く予定ある？マサさん世代が少し違うからあんまり知らないってさ。いいよ、3人で行こやったー、準備完了。
勇者マン懐かしいな。最近の若い子たちは知らんらしいよ。モチベーションアップってやつ？それを言うならジェネレーションギャップ、世代間格差ってやつね。なあ、恋愛でベストな年齢差ってあるんかな。それぞれじゃない。俺は元彼とは同い年だったから話は合うけどさ、同い年だからこそ遠慮がなくて喧嘩もよくしたよ。1歳でも差があった方が長続きするとかは聞くよね。年上か年下かどっちが合うかも難しいよね。私はその両方を解決する彼氏を見つけました。え、サトシ彼氏できたの？この人とこの人。この人たちはカップルやねん。どういう意味？このカップルから3人で付き合わないって言われてるの。2人で付き合うとカップルやけど、3人で付き合うとトゥループルって言うんやで。そういう付き合い方もあんのか。最初は戸惑ったんやけど、でも僕みんなより2倍幸せみたいな。すごいな。幸せな毎日が僕を待ってる。そういう付き合い方があるのはわかるけど、軽い気持ちだと痛い目に遭うぞ。2倍幸せな僕やっかんじゃってる。その夜、ジムでマサさんと合同トレーニングをしながらギャップについて考えた。サトシは新しい形の恋愛で現実と理想のギャップを乗り越えようとしている。自分とマサさんは10歳の年齢差があって、時々そのジェネレーションギャップを感じることがある。研修終わった？終わりました。よし、今日のトレーニングが終わりやね。任務完了。それってケイシが言ってたから動画探して見てみて。結構面白いねあれ。お互いに寄り添う気持ちさえあれば、どんなギャップも乗り越えられる。俺らもきっと。最初はいいと思ってたんだけど、最初の印象と実際のギャップがありすぎて、やっぱりお付き合いできません。ごめんなさい。2人から同時に振られるなんて。2倍の幸せを追い求めると、振られた時のショックも2倍になるみたいだ。Don't say goodbye さよならは言わないでお願い Don't say goodbye 願いたいその手に掴んだと思えば砂のようにこぼれてしまう魔法のようなそれが恋だから Don't say goodbye